ここで一旦戻るかどうかですね。さあ、これ行きたいな。これ行きたいんですけど、死んだらやばいので、セーブします。一旦。ちょっと一手間ですが、この一手間を惜しんだら、とんでもないことになるからね。このスターオーシャンね。もうさすがに、あ、プライベートアクション見ますか。ひとまず。このスターオーシャンね、手抜くとやばいってことがね、身に染みてね。あと、ふざけちゃいけないっていうね。ちゃんとやろう、ちゃんと。プライベートアクション。少し休んでいこうか。そうだな。ちょっと休んでいこう。もういろいろあったから、石とかね。危なかったっすね、マジで。誰も外にいない。まあ、そりゃそうか。あ、いた、ミリー、どうした？どうした？いや、なんでもないわ。なんでもないってことあるかよ。なんか声かけてあげろ。これ絶対イリアとシウスここいるわ。お、フィアとまさかの組み合わせ。まあまあまあ、でもそうか。どうかしたのか。二人でいたらおかしいけど、そんな焦るあれじゃねえだろ。どういうことっすか。まあまあ、ええっすわ。なんで？ここまでの道のりで？もう、そんな雰囲気になってんの？いやー、でも、早い人って一学期でもう、ね、結果出しますからね、確かに。で、この二人も？こう寒いと、何にもする気が起きんよ。まあ、体カチカチになるからね、いやな、あら、弟子、あなたもお茶でもどう？酒じゃなくて、なんで塩らしくなってんの？こう、あったけえなー、つって、最後。切り替え早く。そんな何、冬、やっぱり冬、秋は恋愛の季節から、冬になって宝箱あるし。冬になると、まあ特にクリスマスになると、恋人欲しくなるんかな。こんなダマスカスとか、サファイアあったよ、つって。落ちてたよって言ってプレゼントするんでしょうね。あー、でこれで終わりか。オッケー。一旦出てセーブしようか。はい、これ、ええん？テッシーが危険な目に遭わないようにって、そのためのお守り。あー、それ買っててくれたん。お守りをもらいました。マジで？マジか。お守り。ミリーのお守り。めっちゃ強えし。攻撃200。防御15。マジで地、水、火、雷、属性付き。俺、ミリーのこと好きになっちゃった。だけど、どうしたらいいかな、みたいな。強い。普通に。いや、ミリーポイント分かってるわ。攻撃力上げるってね、少年のね、小学生男子が一番喜ぶやつ。分かってるな。これ無人島こうクリアできちゃいますね、これもうこれで。無人島行って、まあ冗談はちょっとさておき、どのぐらいのさ、そのレベル感。あー、違う。ざけんな、この、先導。わかるだろう。ざけんな、マジで。金取るし。金ねえし。そんな金なかった。一人ってことか、これ。え？そうか。1人200、うわ、たっけ。そうか、今まで宿屋が30フォルだったのも、そういうことか。
ふざけやがってみんなして大陸全大陸の宿屋みんなして俺を騙してたわけか。この野郎。あ、これリザレクトミ、あ、リザレクトミストか。キュアストーン、マイトポーション。さ、あのメリット、これダメだな。ちょっと待って。ちょっと稼いでくるわ。敵と戦った方が早いわ。みんなしてこの300年前のローくんみんなで俺を騙してたってわけか。母、俺は今まで何にも知らなかったんだ。よし、お金500もらったな。そういうことかよ、俺だけ知らなかったんだっつって。くっそ、落ち着いていこう。ここな、あの無人島の敵、お前調子に乗んなと。マジでただだったから許されるんだぞ。よし、話は聞いてる。おお、急、あ、びっくりした。何にもねえから帰れないかと思った。いや、大丈夫、大丈夫。え、ここでもう敵出る。敵だ。わ、こいつら、まずはとりあえずこいつら級ってことよね、フィールドは。わ、連発してくるな。早えな。あ、すごい。テッシーゼロだって。ないないない。ピコ、ピコ。あ、ミリー。ミリー。ちょっと。後悔、ほら、来た来た来た。後悔させてやるって言いつつ、回復が、ほら、ぶち切れてる。ぶち切れてリザレクトボトル使うって、ほら、めっちゃ強くない？ 1600 だって。やばくない？ほら、1200。ほら、3発で倒してる、ほら。やば、攻撃力の上昇率。ぶち切れたらこんだけ強くなるって。リザレクトミスト、リザレクトボトルか。ドラゴンボールですぐ生き返らせられるってことが分かってんのにブチギレる。この強さですよ。ちょっと待って、どこにあんの？やべ、レイ来た。ミリーが石になってる。早くも石になっちゃってる。いや、これはなかなかだな、これ。石、また石になってる。あー、ちょっとレベル上がらない。いや、きつい。きつい、きつくないけどきつい。だってこれ2000でしょ、これ使ったの今。お金どうですかね、大丈夫ですかねと。あれ、どこ行った？キュアストーン。ねえ、 HP よりほら、フォル1500しかない。え、ここ、ん、どういうこと？どういうことだ。どういうことなんでしょうか。無人島に入り口がある。やべえ、この組み合わせはやべえだろ。これで大丈夫か。ほら、通常500のダメージですから、2倍か、約。ダンシング、ダンシングソード、ダンシングソードってなんだ。
そういえば好き、あ、違う違う、特技か。特技、何にもやってなかったっけ。レイブンソードか。目標を手元に引き寄せ切り上げる技、完全に殺人技。やばいな、これはやばい。あの、怒らせたらもうどうしようもないっす。ダンシングオールナイト、え、ここじゃないのか。え、どういうことっすか。敵のようよ、歓迎してるって。総破弾、めっちゃ総破弾の一撃目、アッパー、突き上げアッパー入ったけど。総破弾、弾性がそうだ。やった。あー、そういうことか。切り上げんのか。まあ、切り上げって書いてあったけどね。こっちってこと。え、ちょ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 、え、まだなんか足りないのかね。遺跡に行かないとダメってこと。まあ、流れ的におそらくなんかあるんでしょうね。なんかここでイベントが起きて、ここかみたいな。え、怖えよね、これ。強烈か、強烈か、そうだ。おお、早い。だんだん慣れてきたかな、みんな。この感じに。あの船乗り、ちげえとこ連れてきたんじゃねえのか。まあ、一旦戻ろうか。でも、金はね、まあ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 、揃ったかな。え、どういうことだ、マジで。ちょっと待て。話変わってたりする？あ、特にはないか。なんか、お城の人で遺跡がどうのこうのと言ってたけれども。まあ、RPG の基本中の基本だからな。魔界が攻め込んでこない。なんか、二つ、アストラル城の時に、なんか言ってたな。あれ、メモっときゃよかったんかな。よかった、今から。聞けばいいんだろうけど、動画でちょっと確かめてみて。さらに北に行くと、さらに北、オラクルルーム、東、東と北ね。なんかスイスイ進めちゃうから、情報をあまり覚えてない。一旦戻る。これで、あの、レッサーフェルプールの少女を仲間にできんのかな。一旦ポートミスまで行って、お、こんなやついた。ありがとう、これ受け取ってくれるか。どういうこと、どういうこと、なんかした、わし。ちょっと待って、え、何か起きてる。え、なんかしたっけ。海賊倒したんだっけ。船が出れないからっつって。ああ、あのでかい、そうだよな。ここでやったんだもんね。あのやばい戦闘。初
初めてのボスだっけ、あいつ。あの、デカブツ完全に戦っちゃいけないやつ。そんな感じでしたっけ。懐かしいね。絶対声かけちゃいけないやつにいきなり戦闘仕掛けてる。一番やばい状態で。あそこら辺から、スターオーシャン、これやべえねっていう。ボスこんな難しかったかなっていう感じになったんですよね。いや本当にそんなに難しいというか、なんか全滅した記憶がなかったんですよ。本当に本当に、あれこれ毎回ここ間違えんね俺。あれこっちいいんだっけ。いけない。え、これさ、あの岩が置いてあるとこじゃないの、これ。これ人間成長してないな。成長してないね、ほんとに。あのお金と経験値のためにってごまかしてたけど、これごまかし通用しないぜと思う、さすがに。あ、よかった、ここは大丈夫だ。でこれで無人島に行ける感じで、多分最初からの、あそこめ、あそこ山あるんだよ、山めんどくせえっていう感じか。あ、そうだ、山もそうだよ、ここの遺跡今なら行けるだろう。あの石直せるから。石になったんですよね、確か。違いましたっけ。単純に強かったんだっけ。やべえやべえっつって、え、でもあの時石どうやって直したんだっていう話を。行くぞ。ブラック、このスライムのブラックが出てきたんですよね、確か。あれどのこと言ってんだっていう。本当に記憶ってのは曖昧ですね。あの私、まあ、これどっかでも話したけれども、週末、まあ、休みの日サラリーマンしてるんですけど、まあ、基本週5日ので休み2日で、その休みの2日の間に一気に撮ってるんですよね。で1週間後にまた撮ると。RPG だと当然全部撮れないので、1週間前のことを忘れてると。で、なんだったらなんかのゲームで全く同じことをしてるしたっていうね、あれまだこれできないですねみたいのをやったっていうのも確かあった気がする。もうお構いなしに全部アップしてるんですけど、まあそういうのを探してもらうのも一興かなっていうのはあります。なので1週間前本当に忘れちゃってるので、行くぞ。なのでその1週間仕事を終わりました、ゲーム撮りますっていう時になったら、1週間前の動画の最後を一度見るっていうね。あーこんな感じかみたいな。なるほどね。一応ざっくりだけ覚えるんです。覚えるというかざっくりだけ見てるんで、細かいとこまでは見てないんですよ。あ、じゃあ次ここ行くんだーぐらいの、そこまでぐらいしか見てない。だからねーっていうね。ただこれフィアー連れてくるのは初めてですよね。で、あと無人島行けるようになってからも初めてなので、多少は進んでるはず。
で、ミリー、あ、ポートミスでもやってないですよね。そしたら、ミリーが入って、ポートミスは確かやってない気がする。で、あとレベルですよね、結局。で、あのメトークスの山のあれも多分遺跡だと思うんですけど、あそこを簡単にクリアできないと、まあ無人島なんかあったとしても厳しいんじゃねえみたいなね、そんな気はしますよね。ここで行きましょうか。これでイリアに休むのはほどほどにしましょうとか言われたんですよね。先に行ってるぜ。お、変わった。フィアが入ったからガシウス。あー、安心する。もう安心の一言。めっちゃ安心するよね。あー、怖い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 。真ん中にいるの、猫ちゃん。あら？この猫、確か前はいなかったわよね。かわいい、この猫ちゃん。ねえ、テッシー、この猫ちゃんに名前をつけてあげようよ。これがペリシーなんですよ。ペリシー。ペリシーってのはどう？ペリシー？え？あれ？でも猫ちゃん嬉しそうだよね。これにしよっか。あ、猫の、これなんだ。イリアじゃなくて猫が喜んでるのね。まあ猫っつうか本人か。まあ猫だけど。あれ？猫ちゃん、君の名前はペリシーだよ。めっちゃ喜ぶ。あれ、これで、あれ、にゃー、あれ、ちょ待って、これでね、なんかね、あれ、ミリーがなんかオカリナ、あははは、めっちゃついてくる、かわいい。あ、その猫ちゃんテッシーが気に入ってるのかな。悔しい。あ、嫉妬してる。はは、怒んなよ。あれ？ちょ待って。あの、オカリナ吹くんすよ。確か。サンジュフォール騙されねえわ。そのサンジュフォールに今まで全部騙されてたんだ、俺は。あ、あ、まあ、近づくとそういうことか。だ、あれが、牢屋に捕まってた子なんですよ。あれ、シウスと、シウスとロニキスはどこ行ったん？え？こことか？あれ？あいつら、あいつら。え？あ、いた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 。こんなところ、おいおい、言い方言い方。ロニキスは？あれ？確かにこの民家にいたらやばいよな。それはそれでやばい。おばあちゃんのところにロニキス一人で。あれ、いないっすね。どこをほっつけ歩いてんだ？あ、で、そうだよな。俺はなんかフラフラしてる。まあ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 、そういうどうでもいいんだよ。あれ、ここで違う、ん、これ装備でオカリナ装備してますよね。あれ、なんか違うんか。猫は、猫いら、 いねえぞ。あれ、なんか違うか、これ。ちょっと待って、なんかね、なんか違うな。ラティクスが装備するのかな。あ、でもあいつ持っちゃう。セントエルモ、
あ、海の、あははは、まあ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 、まあ、あれ？ヨニキスも気になるっちゃ気になるけど、うわマジでいねえぞ。え、フェアもいなくね？え、何してんのあいつら。だんだんこの近づくとこれになるのがだるいっすよね。え、マジでいねえっすね。あ、こっち、あーお茶してたわ。エリアまで一緒になって猫と遊んでるのか、いいじゃないっすか。ミリーはまだ外で猫と遊んでるのか、本当に好きなんだな。まあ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 、この人は変わらず暇、まあまあまあでしょうね。近づいて、あれなんかやり方違うんすかね。オカリナを最初から持ってちゃダメなのかな。装備、あちゃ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 、これいないっすよね。ここ猫いないですよね。どっかにいるってことなのか、このプライベートアクションをしてない状態だと。そんなことある？まあでもなくもねえわな。ないっすね。あれ？ばあちゃんの猫？違うね。これで起こして、で今はオカリナを持ってるので、これでオカリナ装備すればいいのか。これあ、お、できた、できた。A、A 押した、今。おーっと、これですわ。来た。それ、あたしの、返して。おっと、おっとじゃねえ、返してあげて。あ、海賊の洞窟にいた。どうして逃げたりしたの？関係ないでしょ。ちょっと待って、さっきペリシーでめっちゃ喜んでたんじゃないの。人間になると全然、私は一人なの、友達はそれだけだもん。え、このオカリナ、そうオカリナ、え、泣いちゃうよ、ほらほら泣かないで、あなたは今までちょっと人が縁がなかっただけなのよ。縁、友達との出会いのことよ。いや、じゃあ念能力のあのピーンって張るやつ。割り込んできたな、この町娘、村娘か。私たちはダメ？俺はテッシー、よろしくな。私はミリ、仲良くしようよ。いや、猫の時すげえ言っててくる。ロニキスどうしたんだ？なんだ？ほら、みんな来たよ。ちょっと怖いわな。ロニキスとイリ、あのシウスが後から来るとちょっと怖いわな。自分からちょっとだけ近づいてみればいいのよ。ね。みんな友達になってくれるから。だから一緒に行きましょう。
そうだな、自分からちょっとだけ、これだな、これは俺に足りないやつ。涙出るんだけど、ちょっと違う感じ。こんなの初めてだよ。これで仲間になると。オッケー、行こう。仲間になった前のやつで戦ってる方が性に合うとかね、すごいことだからね。これでレベル5。まあでもレベル5で HP500 ありますからね。デリシー特技なし、当然ですよ。我々もなかったからね。装備で多分粗末なビキニ、ここでプリティビキニがね。まあでもそんなもんか。あれ、そうか、魔法使い、あ、ブーツブーツブーツ。まあ、とりあえずフレアリングとか装備させとく。まあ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 。で、皆さんみたいのはステータス。はい、ペリシーさんです。レッサーフェルプール。あれ、猫格闘か。あれ、あ、そうか、特技呪文じゃなかったね。へー、あの肉弾戦タイプ、まさかの。あ、そっちでしたか。はっはっはっは。はい、ミリーとね、間に食い込んでくるキャラ。これで8人パーティー。あれ ?1、2、3、4、5、6、7。あれ、ちょっと待って、あれ俺8人だと思ってたんだけど、あれ7人ですね。あれ、誰だあれ、これで満タンですねって思ってたけど、あの一人一応枠いるんだ。あ、そう。あ、まあまあ、多分7、全然6でも7でも、ラストまではいけるとは思います。一旦セーブね、とりあえずね。あ、でもこれちょうほどいいか。ここでさ、レベル上げ。いけるから。ね。ちょっとここでレベル上げていかないと厳しいからね。 OK です。じゃあどんどん進めていきましょう。